サイコパスの人生相談です。投稿フォームからですね、送られた皆さんの相談やお便りにですね、僕なりの理屈とかですね、価値観で答えるというやつですね。ただし、サイコパスの人生相談っていうぐらいですからですね、まともな常識とかですね、分別が壊れた人間ですのでですね、これがね、20歳とか30手前ぐらいのやつが、いや、俺サイコパスでって言ってたら、ほら、痛いなと思うんですけども、64歳のおっさんがここまで言うのはですね、それなりの今までの人生全て振り返って、俺サイコパスだよなとしみじみ思ってるということですから、そこら辺はですね、ちょっと流してスッと聞いてください。投稿フォームから送られてきた皆さんの相談やお便りに、僕なりの価値観とか理屈で答えるといういつも言ってるやつですね。あんまり優しい答えはできませんので、そこはお納得の上でお願いします。僕に対する質問とか相談は投稿フォームからのみ受け付けてます。相変わらずですね、Facebook のメッセージとかですね、Twitter のですね、ダイレクトメッセージとかで送ってくる人多いんですけども、基本的に僕そういうのは無視しますから。でよっぽどの場合は、いや、投稿フォームの方から相談ちゃんと送ってくださいっていうふうに送り返すこともあるんですけど、大体僕は無視しますから。もう自分の時間の方が大切ですので、そういう人に物を聞く時のルールとか順序っていうのはあらかじめ調べせずに行動するような若者にいちいち付き合う義理はないのでですね、割と無視しますですね。AI の描く絵で絵師は失業するかというやつで、2つ質問来てるんですけども、とんかつさん、男性50代。最近、ミッドジャーニーやステーブルディフュージョンっていうのかな、ミミックなどの画像生成 AI の画像に注目が集まり、いろんな問題を引き起こしています。自分は18世紀の産業革命の余波が時間をかけてようやくニッチな絵師業界に到達したと理解しようしています。岡田さんは画像生成 AI の発展でサブカル業界にどのような影響が起こると思いますか？絵師たちは本来の腕でなく効率の良い設備投資ができるかも、生き残りにはそういうのが必要になってくるのかなと思っていますというですね、ちょっと歴史を踏まえた質問です。僕はね、これ絵師と呼ばれるイラストレーターですよねの方全てを失業させるような、大問題だというふうに僕はちょっと思ってますけど、ちょっとそれ後でまとめて言いましょう。2つ目ですね、アナハイム3世さんですね。この AI の画像生成についての2つ目、同じような質問ですけど、今度は男性で20代、さっきは50代。最近ツイッターで AI によるイラストの自動生成サービスが話題になっています。このサービスで有名なイラストレーターたちの著作物を混ぜて AI に学習させ、第三者に自分の著作物として利用されることが一部の人から反感を買っています。自分が心血を注いで描いたイラストを利用されることや、何の努力もしていない人間が絵を作成できるようになることに嫌悪感があるようです。私はこのような価値観は時代に合わなくなっていくと思います。こういうこだわりは時代に合わなくなっていくと考えているわけですね。岡田さんはこのことについてどのようにお考えになりますか？また、少し話がそれますが、このようなサービスが普及すると作画コストが激減してアニメーターの職が失われていくと思いますか？流行ってる絵描き方のパターンをですね AI に学習させて自分の著作物のように発表するっていうのって、これはあらゆる絵描きとか漫画家とかイラストレーターが身に覚えがあることですよね。別に昔の著作物が切れてるやつのパターン、例えばゴッホとかですね、そういう風なパターン風の絵だから許される。でも今の絵描きだったら許されないっていう言い方する人もあると思うんですけども、漫画家って基本的に自分が好きな、もちろん今も生きている漫画家の漫画の描き方とか絵のパターンっていうのを頭の中で混ぜてやってるわけだから、それを AI がやったらなんで非難されるのか。で、じゃあ人間がやったらオリジナリティがあるって。でもそれを混ぜることがオリジナリティなわけですよね。混ぜ方の中に自分が入っているのかどうかというふうなことになってきてですね、オリジナルとは何かという話になってくるじゃないですか。だから僕は基本的に AI が描いたものに自分が描いた絵のパターンというか描き方を盗まれたから AI にこんなことさせてはいけないっていう論法には勝ち目がないと思ってですね、いい悪いではない。いい悪いで言うと、その自分が苦労して編み出した自分なりの表現っていうのを AI にパクられるのは、それは嫌なのは分かるんですよ。いい悪いで言うと、それは許されるべきでないというその論法は分かるんですけども、勝ち筋ではないなと。これは今後数年間か10年以内に起こる大きな流れの中で、ここもなくなっていくよなと。まず最初はイラスト屋の
各イラストの無料の配布というかですね、無料使用されてるおかげで、多分そのアマチュアのイラスト描きの人とかですね、アマチュアのイラスト描きっていうかね、絵師と呼ばれるような人でなくて、どちらかっていうと地方自治体とかですね、小さい商店からですね、発注受けて描いていた街のですね、ちっちゃいイラスト描きみたいな人たちがものすごい淘汰されて食えなくなってきたっていうのがこの3年ぐらいの流れだと思うんですけども、こっから先の流れはですね、ちょっとオリジナリティがあるような街のイラスト描きよりも上の人たちですか、超メジャーなその人が描いてくれたらもうそれだけで値打ちがありました、ありがとうございますっていう、鳥山明とかですね、大友克洋とかですね、あとワンピースの小田さんとか、そういうクラスでない人たちの仕事をこっから先奪っていくんだろうなっていうふうに思います。これはいい悪いではなくて、それはなんか大きい時代の流れとして、じゃあどういうふうにしようかっていうですね、話になると思うんですけどね。で、あとここで聞かれてるですね、アニメーションの話に関しては、アニメの作画は無人化が進むでしょうね。つまりこっから先ですね、その絵コンで描く人間は AI のアニメーターが描きやすいような動きで発想すると思うんですよね。つまりこのカットはちょっと見せたいから人間に発注する、ここのカットは流して見てもらっても構わないから AI の方で発注すると。 AI の方がおそらく書き込みが多くて影とかが多い複雑で、これまで人間のアニメーターに負担をかけていたカットを動かすのに関しては向いてると思うんですよね。なので結果的にアニメーションのですねクオリティは上がったように見えて、そしてアニメーションの制作コストは下がっていって、これまでですね、その一生懸命絵を描いてですね、アニメ業界で食べてきた動画マンとかはですね、ちょっと食えなくなってくるんじゃないのかなと僕は思います。原画はまだ生き残るかもわかんないですけども、動画はちょっと厳しいんじゃないのかな、将来的には。漫画も同じですね。漫画もその小回りとか見開きのどういうふうに小回りするのか、どういうふうに見せるのか、例えばブリーチの作者のブリーチというタイトルの出し方とかもですね、もうあれも AI のディープラーニングのですね対象になると僕は思うんですよね。だから見せ方っていうのは、そういうヒット漫画の文法なりですね、どんなふうにコマ割ればみんな見るのかっていうのは、漫画が量産されればされるほどデータが溜まっていくわけですから、AI が覚えて自動生成することも十分可能だろうと。今可能だ、来年可能だというんではなくて、数年以内に可能になっていくのはもう明らかでなってきて、でそうなると僕がこういうふうに喋ってるような内容も漫画にした方が面白いじゃん、漫画にした方が簡単じゃんというふうなことで、岡田斗司夫が話してることを素早く数秒後に漫画にされてですね、で数秒後にゆっくり解説みたいなやつで YouTube に上げられると。これは僕以前に書いた2028年の世界というやつで書いたんですけども、あらゆる YouTuber はもうほとんど失業すると、多分僕を含めて失業するっていう未来はある程度僕には見えて、それの中間段階がどんどん見えてるわけですね。僕が話したようなことっていうのは、切り取りさんがですね実に見事にですね過去の僕の発言と現在の僕の発言を混ぜて面白くですね作ってるわけですね。作業すら AI ができるようになると、じゃあもう僕の本体いらないと、いわゆるひろゆきメーカーでみんな喜んでるのと同じようにですね、あれがですねまだひろゆきが言ってそうなことを人間が考えなきゃいけないですか。でもそれがもうなくなってくると、いわゆるホワイト革命で僕がプレミアムの方で講義してるので、キャラ化っていうのがすごい重要になってくるのと同じで、みんな必要なのはひろゆきというキャラなんですよね。でそうすると本物のひろゆきが話してることよりも、キャラとしてのひろゆきがいかにも話しそうなことを、こんなことを話してほしいっていうふうにですね、数十万人が考えてカタカタカタっと考えたことの方が、現実のひろゆきがですね話すことよりある日面白くなっちゃうっていうのはもう時代の必然でですね、失業ポイントに向けてですね僕とかひろゆきがですね頑張って働いてるんだと思います。別にそれは恐ろしい未来ではなくて、そうなったらそうなったで、じゃあ次はどんな面白いことしようかって考えるだけなのですね。この YouTube という仕掛けとかですね、ニコ生の配信という仕掛けも、こういう仕掛けが生まれたおかげで失業した人いっぱいいるわけですね。でそういういっぱい失業した人のその屍の上に僕やひろゆきは乗っかってですね楽しく商売してるわけなんで、これもですねそれはもういずれ崩れてくるのは当たり前だと思うんです。もちろんだから超優秀なアニメーターとか超優秀な漫画家とか超優秀な絵師の方は生き残るんですよ。しかし大半の漫画家は職業として成立しなくなると思いますし、アシス
スタントも同じですね。あと3年ぐらいで大きな変化が目に見えるようになって、最終的なですね、変化で食える食えないという問題がまだ10年ぐらいかかると思うんで、僕がここで、いや、アニメーターとかイラストレーターとか漫画家とかで中間的なポジションにいる人は危ないよって言っても、その人たちが本当に危なくなるのにまだ5年から10年ぐらいかかると思うので、ちょっと僕のね、未来予想って先取りしすぎるんですね。大体こうなるだろうっていうのは当たるんですけども、みんなそれ聞いて来年再来年の話って思っちゃって、岡田斗司夫またいい加減なことを言ってるとかですね、そんな時代来るはずないっていうふうに言う人がいるんですけども、ちゃんと5年後10年後にはそうなりますから、もうね、これってそうなるべきじゃないとか考えてるとずれちゃうんですよ。時代っていうのはそんなもんだというふうに考えておいてください。男性10代 YouTube 無料で見てる方です。僕は何かしらの作家になりたい人間の一人です。先日岡田さんのいずれ漫画家も絵師もアニメーターも失業するという予想にすごい不安を覚えています。それはいずれ好きな漫画を描いても誰も見てくれないのではないか、仕事もできないのではないか、お金すら稼げないのではないかといういくつもの不安から絡まった状態です。これから漫画家、絵師、アニメーターや小説家などの創作物を扱う職業に就くことは無理なのでしょうか。あるいは希望的観測ですが、それに代わって新しいジャンルの創作物があるのでしょうか。ご回答をお待ちしてます。無理ではないんですけどね。多分どんどん加速度的に食えなくなっていくと思うんですよ。先週のニュースでですね、ルローニケンシンのオープニングを歌ってたですね、シンガーソングライターの川本誠さんっていらっしゃるじゃないですか。歌手のですね、アーティストの。その方がですね、サブスクについて語っててですね、サブスクでの利益がどれだけ少ないかを知ってほしい。サブスクというシステムを考えた人は地獄に落ちてほしいと思っているというふうにですね、おっしゃいました。じゃあ、サブスクやめろというかもだけど、CD デッキを持ってない人ももう多いと。どないしろという現実なんだというふうにですね、割とちょっと熱くですね、語っておられたんですけども、つまりシンガーソングライターの川本誠さんって、ルローニケンシンのオープニング歌ってたんだから、かつてやっぱメガヒットを出してるわけですよね。で、そういうメガヒットを出していても、数年経つと、その人のコンテンツっていうのがちょっと古いものになっちゃう。言い方悪いけども、オワコンというほどではないんですけども、もう誰も見なくなっちゃうわけですね。もうみんながみんな、今流行っているものとかですね、今ネットで評判のもの、今自分の近くにいるみんなが聞いているものしか聞かないようになっていると。それ以外の興味をなくしちゃうんですよ。これは前から言っているイワシ化当然の結果なんですけども、これをですね、僕は作品がなくなってコンテンツだけが残っちゃうっていうふうに言ってるんですけど、どういう意味かっていうと、作品というのは一個一個が独立した20世紀風の解釈なんですよね。で、コンテンツっていうのは21世紀風の解釈で、それぞれ一つ一つの作品とか曲とかが環境になっている。魚にとってのですね、水温とかですね、匂いのようなですね、心地よい環境になってしまっていると。だから、過激な作品が流行ると、やっぱりこれからも作品の時代は続くんだとか、そんなぬるいコンテンツじゃなくて、こんな過激な作品も受け入れられてるんだっていうなるんですけど、そうじゃなくて、それは魚にとってそういうちょっとピリッと冷たい刺激的な水温が流行っているとかですね、ちょっとスパイシーな匂いのする水の方へみんな行ってるだけでですね、そっちの方へ一斉に行ってるから群れているだけでですね、やはりみんな中身のある作品を求めてるんだっていうのとは違うと思うんですね。また群れはイワシの群れですからざーっと移動するわけなんで、そういう状態が続いてるんで、あんまりクリエイターにとっていい時代じゃないと正直僕は思っていますね。トップ以外は食えなくなるっていうふうにずっと前から僕言ってるんですけど、いずれトップクリエイターの人もオワコン化する速度の速さ食えなくなっちゃうと思います。じゃあどうすればいいのか、不安マシマシさんにですね、僕が今思いつく単純なパッと思いついただけで言うと、個人の雑記をするっていうのが案がいいんじゃないのかなと。つまり中世のクリエイターに戻るっていうことですかね。僕はネット社会というのはデジタル中世だって思ってるんですけども、中世のクリエイター、つまりアーティストと呼ばれてるような人たちっていうのはみんな教会とかですね、貴族とか王様とかがスポンサーで発注受けて絵を描いてたわけですね。で、それが一般大衆が評価するようになってっていうのが、その20世紀、19世紀から20世紀の市民の時代のアーティストになったんですけど、もう一回その昔の形に戻るんじゃないのかと。個人の雑記の作家でこういうのを書いてくれ、こういう曲を作ってくれっていうふうに言われるようになるんですよね。誰かのための模型を作る、誰かのための曲を作るとか、そういうですね、中世のクリエイターの世界に戻っていっちゃうんじゃないかなというふうに僕はちょっと考えています。ありがとうございます。ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ではではよろしく。